皆さん、まずはこの時計をご覧ください。今回紹介するグランドセイコーの SLGH005、通称白樺です。いかがでしょうか？会長は最初見た時、いかにもなグランドセイコーのデザインに珍しいダイヤルの時計くらいの感想でした。しかし、よくよく調べてみると、この時計、めちゃくちゃこだわって作られていることがわかります。この動画では、白樺のこだわり、推しポイント、気になるところについて話していきますが、ぜひこれを見た後、改めて白樺を見てみてください。明らかに印象が変わります。そんな白樺の魅力をお伝えしていこうと思いますので、ぜひ最後までお付き合いください。まず、白樺がどんな時計なのかを簡単に紹介したいと思います。白樺は2021年に発表されたモデルです。白樺はエボリューション9というコレクションなんですが、この名前には由来があります。グランドセイコーのデザインにはセイコースタイルという理念がありまして、1967年に発売された 44GS というモデルがルーツになっています。このセイコースタイルを進化させて9つのルールとして明文化したデザインの時計、それがエボリューション9です。デザインをルール化して明文化するあたり、実に日本的だなと思ってしまいました。それで、この9つのルールにはデザインの核となる3つの方針があります。それは審美性の進化、視認性の進化、装着性の進化です。つまり、使いやすくかつ美しい時計を目指して作られているということです。それから、この時計はこのダイヤルを抜きにしては語れません。グランドセイコーの機械式時計は岩手県雫石町のスタジオで作られているんですが、スタジオの近くには日本でも有数の白樺の美林があります。この白樺の力強さを丁寧に作り込んだ型打ちのダイヤルで表現しているそうで、非常に美しいダイヤルは最大の魅力でしょう。と、こういった特徴があるわけですが、この時計、いかに素晴らしいのかということは、2021年度のジュネーブ時計グランプリメンズウォッチ部門賞を受賞したことが証明しています。それと、今回はメカニカルの方の白樺を紹介するわけですが、白樺にはこの他にスプリングドライブのモデル SLGA009 というのがあります。これもいい時計ですが、会長的にはメカニカルの方がおすすめです。ちなみに WBC で大活躍の大谷翔平選手が2021年にメジャーリーグで MVP を獲得した際に贈られたのがこの時計で、ヌートバー選手に贈った時計とも言われています。では、白樺がどれほどこだわって作られているのかをご紹介したいと思います。先ほどセイコースタイルの9つのルール、そして3つの核となる方針について触れましたが、ここに白樺のこだわり抜いているところが詰まっているんです。順番に話してみたいと思います。まず1つ目の審美性について。グランドセイコーは白樺で日本的な美意識や自然感を腕時計の中に落とし込むということをやっているんです。それが何かといえば、光と影の中間の美の豊かさや柔らかくほのかなグラデーションなんです。会長が敬愛する批評家の小林秀夫先生は、美は沈黙であるということをおっしゃっていたわけですが、この時計を開発した方は空から降り注ぐ光、そして自然が織りなす陰影を見て感動したんだと思います。その名状しがたい感動を優しく丁寧に保存して時計という形に整えた、それがこの白樺であると勝手に妄想しました。わかります。結局どのあたりが光と影の美なのかということですが、それはケースを見てほしいんですが、ケースの仕上げをよく見ると鏡面とヘアラインを組み合わせているのがわかるかと思います。一般的にはこの2つを組み合わせることで立体感が出るわけですが、グランドセイコーのすごいところはここに日本の美意識を落とし込んでいるところです。鏡面仕上げの部分は深い陰影とまばゆい輝きの両面を、ヘアライン仕上げの部分は中間の柔らかな光をもたらし、その調和によって豊かな光のグラデーションを体現しているんだそうです。これが光と影、そしてその中間の美なわけです。それを実現しているのはグランドセイコーが得意とするザラツ研磨と呼ばれる工程で、これによって歪みのない整えられた面ができるんです。あとはこの白樺をイメージしたダイヤルも光の当たり具合で光り陰り、何とも言えない表情を見せるところも似たものを感じます。
ちなみにこのダイヤルはデザイナーの方が1年以上付きっきりで試作品を5、6個も作ってようやくできたとおっしゃっていて、こだわりと苦労をすごく感じます。グランドセイコーは日本の美意識と呼応する光を美しく流す造形と言っていますが、これを踏まえて改めて白樺を見るとそのこだわりと美しさを感じられるのではないでしょうか。では2つ目の視認性です。初代グランドセイコーをルーツとする多面カットを施した堂々たる針、溝の入った立体的なインデックス、これらがとてもいい質感を与えながら同時に視認性の向上に寄与しています。白樺ダイヤルをデザインされた方がインタビューで、時計なので時刻が見えなくてはいけない、視認性のプライオリティがすごく高いということを大事にしているとおっしゃっていました。インデックスや針にはそういったこだわりがあって、その上で神秘性を高めているわけです。しかも白樺はこれらが高い次元で調和していると感じます。最後、3つ目の装着性です。白樺の装着性はこれまでのモデルよりも向上しているんですが、どのようにしているかというと、まずはムーブメントが薄くなっているんですね。それによってケース自体も薄くできて、特にケースの裏蓋の部分がこれまでよりも薄くなっていて、つけ心地が良くなっています。さらにガラスの位置を低くし、ムーブメントを裏蓋側へ寄せ、ケースの側面のボリュームを持たせることで重心が低くされています。それに加え、ブレスレットの幅が 22mm と広くなったこと、厚みが厚くなったことでケースとのバランスが取られていて、腕の上でブラブラしにくくなっています。これらの工夫は目で見てわからないところではあるんですが、つけてみて初めて気づくことで、これも実用性を重視するグランドセイコーらしいこだわりだと思います。さて、白樺の外側のこだわりを3つの方針から見てきたわけですが、もちろん内側にもこだわりが詰まっています。白樺に搭載されているのは2020年に発表されたキャリバー QS 英語で、これがまたすごいんです。まずは機能面から。一言で何がすごいかというと、ハイビートなのにロングパワーリザーブであるという点です。ハイビートとは添付の振動数が高いことでより精度が出やすくなります。一方で一般的には振動数が上がるほど動力の伝達効率は下がるとされていて、パワーリザーブは短くなる傾向にあります。ところがこのムーブメントはそれを両立させているのです。その秘密がデュアルインパルス脱進機とツインバレルにあります。デュアルインパルス脱進機はグランドセイコーが新たに開発した機構で、雁木車から添付への動力の伝達効率が高くなっています。これは添付に力を伝える方法を直接衝撃と間接衝撃を組み合わせることで実現しています。またハイビートはパーツの摩耗も激しいんですが、デュアルインパルス脱進機は摩擦を受ける箇所が一方向になり、摩耗の問題も解決しています。そしてツインバレルですが、これはゼンマイを収める香箱が2つ搭載されているので駆動時間が長くなります。こうしてハイビートかつロングパワーリザーブを実現させていますと、これだけでもすごいんですが、機能的な見どころはこれ以外にもありまして、一つは巻き上げひげ。これはグランドセイコー独自のものなんですが、姿勢差が小さく振り角が変化しても精度が狂いづらいという優れた特性を持っているそうで、なんと8万通りを超えるひげゼンマイの形状の中から最適な形状を解析したというすごいものなんです。そしてもう一つはフリースプラングです。これは精度の調整をする機構で、最近はいろいろなメーカーが採用してきていますが、環球芯よりも安定して高い精度を保てたり、ヒゲゼンマイの耐久性が向上するというメリットがある一方で、調整の範囲が狭く技術が必要だったり、加工精度の高い部品が必要になります。そこはグランドセイコーの高い技術力によるわけです。さて、このムーブメントのもう一つの魅力はこの外観でしょう。個人的に一番好きなのは曲線が多用された受けとかローターのデザインです。比較的廉価な時計のムーブメントってこういうところが直線的なんですよね。大量生産の工業製品的な雰囲気をバリバリ感じます。ところがこのムーブメントは設計の構想段階からデザイナーが参画していて、美しさを極限まで追求したとグランドセイコーが言っている通り、とにかく綺麗です。デザインのモチーフは山の稜線や緩やかな川の流れだそうで、外装を含めてグランドセイコーのブランド哲学である The Nature of Time を体現しています。
あとは仕上げに関して言えば、雫石革仕上げと呼ばれる革をイメージしたストライプだったり、受けの外周も鏡面で綺麗に仕上げられていたり、ルビーも従来よりも大きいものを使っているそうなので、すごく見応えあります。ということで、この白樺めちゃくちゃ気合い入れて作ったなっていうのがすごい感じられるわけです。グランドセイコーのホームページを見ていただくといろいろと載っているので、興味のある方はぜひそちらをチェックしてもらえたらと思います。では白樺の推しポイントについて話してみたいと思いますが、これは正直先ほどまでお話ししたグランドセイコーのこだわりすべてですね。グランドセイコーはいろいろ時計を出していますが、この白樺はその中でも歴史に残る傑作だと確信しています。それくらいいい時計だと思います。その他の推しポイントですが、コスパの良さではないでしょうか。白樺の定価は115万5千円で、100万超える時計がコスパ高いと思うかもしれませんが、しかしこのクオリティの時計を100万円くらいで作れるブランドが他にあるでしょうか。いや、ありません。皆さんもうすでにお分かりだと思いますが、内装も機械もすげえんだわ。だから他のブランドの時計と比べると、この価格でも非常にお手頃だと思います。スイスの職人の人件費とか為替のこととかで余計その傾向は強くなっていますね。では白樺の気になるところについて話してみたいと思います。前提として白樺はいい時計で、変な話気になるところっていうのはもう個人の好みの範囲だと思ってくださいという予防線を張っておきます。まず白樺の顔、ダイヤルについてなんですが、これ実機を見ましたけど、思った以上にシルバーに光っているのと陰影も濃いんですよね。白樺の表現としては素晴らしいんですが、時計として使うとなるともう少しおとなしい方がいいかなと思いました。むしろスプリングドライブの方のダイヤルは落ち着いていて、個人的にはそちらの方が好みです。あとはよく言われることですが、重いということ。ブレスレットが太く厚くなったりしていますからね。ただ装着感はいいので、ここも好みの問題かもしれません。そして実はこの2つの問題を解決する方法があるんです。同じコレクションに SLGH017 というモデルがあるんですが、これは夜の白樺輪をイメージしたものになっています。このモデルはダイヤルもブラックなのでさほどギラついていませんし、しかも素材にチタンが使われているので軽いんですよね。というわけでダイヤルと重さが気になる方はこちらのモデルがいいかもしれません。最後に一つ、セイコースタイル。やっぱりデザイン的にちょっと硬いと感じてしまうんです。で、これ原因ははっきりしていまして、視認性と装着性のプライオリティが高いからなんですよね。カチカチの太いインデックスだったり、幅広のブレスレットだったり、グランドセイコーの時計は視認性と装着性あっての親美性なんですよね。会長は腕時計は装飾品としての要素を重要視していますが、グランドセイコーはあくまで実用品としての腕時計をデザインしているということです。つまりこれは時計に何を求めるかというイデオロギーの問題であって、実用品たる時計を求めている方はあまり気にしなくていいことかなと思います。いかがだったでしょうか。最後にいろいろ言ってしまいましたが、白樺は間違いなくグランドセイコー史に残る傑作ですので、おすすめの時計であることに変わりはありません。では最後までご視聴いただきありがとうございました。